やっと部屋の外に出られたんだぞ。さあ、今のうちにオンボロ寮へ戻るんだぞ。音を立てないように。しまったんだぞ。穴掘りを頑張りすぎたせいで腹が減って。なんだ今の地響きのような音は。オンボロ寮生たちの部屋の方だ。やべえんだぞ。